We got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. やってない。本日臨時休業。甘エビ食べたかった。どうする？あ、甘エビファクトリー行ってみるか。あ、そうしようか。これいいじゃん。冷凍だけど。ケイトあれだ。うわ、来た来た。やってるかな。おばちゃんいるかな。ね。やってる。やってる。よし。到着です。ちょっと念願の道北キャンプに来ております。はい、で何年ぶりだろうね。2年ぶり？え、去年来てないってこと？初参別。来てないのか。何してたんだろうね、去年俺ら。道北も道東も行ってないもんね。そうだね。あれ？ずっと来てなかったイメージ。てか1回しか来たことないもんね、梅沢商店。うん、うん、2年前すごく明るく出迎えてくれたおばちゃんにも一度会いたくて来ました、うん、初参別の梅沢商店、はい、でここに来る前に、うん、羽幌っていう甘エビが有名な場所があって。甘エそこで甘エビを買って、うん、っていう予定だったんだけど、うん、今日はなんかしけで甘エビが取れてなくてらしいね、うん、冷凍のやつしか買えなかった、うんうん、名前変わったみたいなの。梅の星って、梅の星っていう名前に変わったそうです。いらっしゃいませ。あ、いらっしゃいませ。なんか見てたんだわ、お元気でしたか。いいですか。あ、よかった。久々に来れてもずっと来たかったんだ。そうですか。そうそうそう、ケイトの大好きな生タコあった。あー、美味しそう、ね、うん、ちょっとで品物も変わりましてね。お店の名前も変わったんですね。そうなんですよ、うん。かわいいね、ケイト。おばあちゃん、覚えててくれた。ね、愛情こもった人の食べ物は何でも美味しいよね。確かに、それある。またー、ありがとうございました。どうも、ありがとうございます。かわいすぎる。よし、じゃあもう目的地に向かいますよ。え、お刺身売ってんの？え、待って、フグ。ガチ？フグって書いてる。やば。え、まだ開いてる？開いてるっぽかった。やばいっしょ、このロケーション。無料ですよ。やっぱり好き。大好き。何度も言ってるけど、このすぐ横に温泉がついてんだよね。はい、サウナもついてます。海が一望できる露天もついてる。ついてます。立てよう、早く。あ、気温落ち着いてきたね。うん、風もないし最高。最高。ケン、あのさっきの刺身閉まるかもしれないから手分けして買いに行く。オッケーオッケーオッケー。今買ってくるか。オッケー。どうやったっけ？なんか5時半までやってんだって。フグ持った。え、何買ったの？後でいいわ。え、私もやっぱ見に行きたいんだけど。いや一緒に行こう。ちょっとこれ立てたら見に行く。ケンいないとこれ一人じゃ何もできなかった。一人でポール入れるの無理だわ。きついか、まだ。
おお、いいね、めちゃくちゃいい。初めてこっち開けてみる。恥ずかしいな、なんか裸、裸足つる、やばい、足つる、足つる、出るか脱水。いや、ここがさ、ここなのにさ、うん、届かないじゃん背伸びしてとか足つりさ、伸びたんだ、やばいぞ、これはやばい、なんだこれ、え、見て、何これ、えらいこっちゃ、やば、マジでアメリカがあれば私マイホームいらないんだけど家より幸せじゃん、めちゃくちゃ綺麗、フルメッシュ初めてやったね、うん、本当のフル、めっちゃいいね、すげえかっこいい。いや、なんかこんなさ天気のいいキャンプ久々じゃない、うん、確かに、なんか超映えてるよ、サンドベージュが輝いてる、これ見ながら飲める、この中に入りたくない、いや、むしろ、うん、分かる分かる、ここから手前にタープ立ててそう中に誰もいない状態で なんか花火のフィナーレみたいじゃない、フィナーレのやつだ、金色の、めちゃくちゃ綺麗、なにこれ、こんなキャンプ場が無料だなんて、振り置きしてたやつ今いいですか、え、安くない、このロケーションで安いよねしかもなんかちゃんと居酒屋メニューが、うん、食べたい、この辺も食べたい、食べたい、うん、ビール大丈夫かな、足りるかな、これこれあるけどビール、キンキのやつ、A フォーマルね、A フォーマルさん、なんか海鮮自販機っていうのを見つけたんだけど瞬間冷凍エビ、え、やば、カツゆでエビ最高、隣には天文台もあります、この辺で取れたフグってことですよね、そうそうそう、フグの感じだ、いや、ですよね、うん、はい、金金だったんだけど、クラシック、素晴らしい、マジで最高、やっぱここ本当にすごいかも、なんかさ俺ら初産別来るときさ天気めっちゃ良くない、うん、毎回恵まれてる、素晴らしい、うわキンキン、じゃあお疲れ様です、うますぎ、穏やかな、ね、波も、昨日台風でひどかったって梅沢商店のおばちゃん言ってたよね、風速11だっけ、多分海も荒れてたよね、荒れてたんじゃない、全然もう落ち着いてる、これね初産別さんのフグ、いけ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 、多分こっちがポン酢、もうなんかあれかな、もうジャーってかけた方がいいのかな、いやダメ、結構分厚めだね、ちょっと待って、これ本当にポン酢か、気をつけろ、あ、だよね、うん、いい、どうぞ、いい、けどけ、うまい、んこれいくらあるの、これ600円意味わかんないでしょ、もう一皿欲しいんだけど、あれまだいけんじゃない、5時半前だからあと15分、え、ちょっと食べてから考える、いただきます、
分厚、贅沢、めっちゃ美味しくない？やばいね。600円はやばいわ。え、これ食べる、食べる、食べるためだけに毎年来るレベルじゃない？なんか近いうちにもう一回来たくない？うん、でも来月イクラ丼って言ってたよね。いいな。こっちのお刺身もいただきます。え、ホッキじゃん。ホッキ、美味しいの？めちゃくちゃ甘い。いや、最高なんだけど。どうしよう。いや、これかけるか。初産別は裏切りませんね、マジで。大好き。もうさ、遠くてなかなか来れないレア感もいいんだよね。そう。え、このお刺身すごくない？何点盛り？ 1,2,34,5,6 7点盛りで1000円赤字じゃん。え、赤字じゃん、ねじちゃん。ちょっとビール進みすぎるな、これ。え、やばい。ちょっとここ最近で1位かも。あ、もういいよ。大丈夫。なんで、くん、どうしたの？なんで、何？いつも持ってきてくれてんかい。いや、けんでしょ、いつも持ってきてんの。いや、ビール足りるかな。最悪温泉で買えばいいか。そうだね。うい、うい、お疲れ、お疲れ。え、来月も来たい。どうしよう。てか、もったいない。こんな3時間半もかけてきたのにさ、一泊で帰るのマジでもったいない。本当は昨日来る予定だったんだけど、台風で出発できなかったんだよね。いや、次回からここはもう2泊の設定で来ないと。もったいないね。うん、明後日の朝帰る。明後日1時から予定あんだよね。だから9時に出れば9、10、10、8時。いや、厳しいか。なんか落ち着かないよね、それはそれでね。いや、悔しい、悔しいな。もう夏の終わりちょっと感じ始めてるじゃん。もう終わりだよ、今週で夏は。もう終わり？うん。俺、海入りたかったんだけど。ドリブ行きたかった。入ったことないっしょ。え、うちら付き合ってから北海道の海入ったことないっしょ。もう10年は入ってないよ、私、北海道の海。いや、だからさ、入りたいなと思って。入りたくない。なんで？北海道の海は入りたくない。やめて、ケン、やめて。やめて、本当にやめて。邪魔しないでくれ。人の食事を。あと1時間ぐらいかな、サンセットまで。うん、それぐらいだね。なんかこっから早いよね。今日ちょっと泣いちゃうかもしれない。え、どうした？サンセット見たら。今日綺麗だもんな、絶対。いや、綺麗。あ、これ粒も買ったのよ。さっきのなんか露店で買った。めっちゃうまそう。なんか、うん、いいの？ここ持った方がいいかもね。どう？味ついてる？うわ、うわ、しっかり味ついてる？しっかりついてんだけど、うん、絶妙な薄味で、完璧。おじさんに明日感想言って帰りたいな。明日もいいんじゃないの、おじさん。明日が本番でしょ。土曜日だもんね。うん、いただきます。うん、生姜効いてるね。うめえ。え、味付け完璧じゃない？完璧。わ、めちゃくちゃうめえ。取ってきてやる。やばい、今日めっちゃ進む。うわ、綺麗。すごい。あの地平線。輝くドア、どこかに君を。ちょっとやめて。そういうあったよね、ほんまに。隠しているか。やめて。やめて。あったよね。
やったね、保育園の時。いや、普通に中学校ぐらい。中学ぐらい。え、それってラピュタの歌だっけ？だったような気がする。見たことないんだよね、ラピュタ。ラピュタ見たことないの？うん。マジ？いや、国民でしょ。ねえ、ちょっとすっごい綺麗。今左側の方に日が落ちるから、それを1時間ぐらいに見に行きます。はい。え、こんなキャンプ場ある？She said I won't be back in a while. Don't wait. Already packed her bags. Called the cab. Made space. And she said I won't answer if you call me when you're lonely. I guess I let her go. Never mind. It's too late. 綺麗、後ろ、剣の後ろ。このね、海が見えるこの真横にあんのよ。この温泉が岬の湯。送迎バス出てるの？本当にいいのよ、この温泉も。朝風呂6時半から起きれたら行きたい。ここはもううちらがテント立ててるところから徒歩3分ぐらいで、でその向かいに道の駅もあるんだよね、うん、小さめの道の駅だけど、でもトイレとか綺麗だし。やばい、めっちゃ青春だ、超いい。なんかそこで出店なのか、なんかお祭りなのかわかんないけど、なんかテントが張ってあって、なぜか島歌が流れてる。島歌よ風に乗りが、あの、みんなで歌ってる。最南端の歌が最北端で流れクッキー。甘っ、甘っ。うまい。今まで食べたムール貝で一番うまいかも。いや、ムール貝マジでうまいよ。歩きなさい。星見て。結構やばいです、ね、星。風呂行きます。お風呂入ろうと思ったら花火始まるって言うから、ちょろっと見るか。この辺暗くていいんじゃない？そこ座ろう。え、すごい。どこ？こっちか。好きだね、あんた花火。なんでこんなすごいの？すごかったね、ゲート。めっちゃすごいんだけど。やば。なんかさ、うん、この銭湯のお兄さんに聞いたらさ、うん、小さい花火ですよってなんか言われてさ、うん、どうする、見るみたいな。なったんだけど、うん、めっちゃすごかった。すごすぎ。こんな至近距離で見れるなら、うん、普段の大きい花火を遠くで見るよりもいいっていうか。うん、そうそうそう、迫力めっちゃあった。うん、ググってもさ、一切出てこないんだよね。知らせされてない、花火が。お風呂から帰ってきまして、二次会です。塩ホルモンと焼き鳥。
炭火で焼きました。いや、めちゃくちゃ時間かかった。30分ぐらいやってなかったっけ。30分ぐらいやってた。二次会のために丹念に焼きました。南高園の塩ホルモン。焼き鳥は？焼き鳥今焼いてる。あともうちょっと。これは梅沢商店のタコ。食べるでしょ、県タコ。もちろん。タコ刺し？それ。そう、刺身用。あ、いいな。お疲れ。お疲れ。お疲れ。わお、めっちゃ冷えてる。うめえ。ケイドが好きなカリカリ塩ホルモン。カリカリでしょ。え、炭火すごい。あ、すごいじゃん。うん、めっちゃ美味しい、うん、塩？塩レモン。あ、レモンないか。とりあえず塩でいってみるか。いってみるか。うわ、すごいね。うまそうだね。こんな薄いタコ、うん、うわ、そんな綺麗にカットできんだね。ちょっとだけしゃぶしゃぶしたい、これ。確かに。どう？うん、うん、うまい。うん、うん、しょっぱい？いや、塩つけたらちょうどいい感じ。でも醤油の方が。あ、醤油締まるかも。すごっ。うわ、おお、うめえ。うん、美味しいね。うわ、え、この味覚園のホルモン美味しくない？うまい。味覚園やっぱ美味しいんだ。ここマジで一番かもね。無料なのにさ、うん、綺麗だよ、本当。めちゃくちゃ綺麗。誰がこんな綺麗に管理してくれてんだろうね。しかも静かでさ、治安もいいしさ、うん、もう一回来るか。焚き火めっちゃいい感じ。めっちゃいい感じ。すげえ。前回のさ、キャンプの時と気温全然違うね、夜の。この気温が一生続けばいいよね。この気温はもう多分1週間ぐらいだよね、きっと。うん、悲しい。この気温でちょっと風風速1ぐらい吹いてて、でお風呂上がりに寝室のベッドにゴロンってして、窓からさーって風入ってくる時期が一番好きなんだよね。うんうんうん、9月ぐらいだと思うんだよ。うんうん、これを買ったんだよね。うん、ハボロの甘エビラーメン。うん、すごい濃厚そう。でも、もう11時ぐらいなんだよね。うん、で、これスープと麺別で茹でなきゃいけないんですよ。で、かつ、うん、具何一つ買ってないんだよね。あ、具必要な。これ具入ってないんだって。あ、メンマとネギね。で、ちょっとめんどくさくなってきたんで、うんうん、家で食べればいいかなと思って。はいはい。策あんの？もしかしてあれね、あれ？ついや、俺もね、なんか入ってんなって気づいてたんだよね、今日の昼ぐらいに。これで、いや、これでしょ。で、うん、間違いない。うん、これにしよう。シーフードでしょ、ケンは。全然シーフード。俺の母さんはなぜかこれ食べてた。この間花火大会行った時もこれ買ってたよね。うん、そう、なんでかこれなんだよ。これ母ちゃんにもらったんじゃん。あ、そうそうそう、そうだそう。この間ね、帯広の花火大会行った時に夜食でみんなでカップラーメン食べたんで、ね、の残り。みんなでさ、うん、畳の部屋でさ、うん、11時ぐらいにカップラーメン食べるのめっちゃ幸せだったよね。楽しかった。なんか俺らはさ、シーフードが好きとか言ってるけどさ、一般的に何が人気なのか知りたいね。うん、緑のたぬきと赤いきつねじゃないけど、この日清のカップヌードル食べるなら皆さんは出た、何が、何を選びますか。俺シーフードヌードル第一選択じゃん。シーフードヌードルがなかったら、うん、これじゃなくてカレー行くんだよね。けど、いや、シーフードなかったらこっちだな。こっち。でもカレー美味しいことは知ってる。うんうんうん、でも大体これ食べるときって締めだから、うん、こってりすぎるってことでしょ、カレーだったら。そうそうそう、うんうん、次の日に残るよね。美味しいよね、でもあれ。うまい、うん、まだもう一本だっけ。ビール全然あるさ、うん、もう一本取って。焚き火めちゃ綺麗だな。あ、飲む飲む。
か小学校 2,3 年生の時にさ、うん、夜もう多分9時とか10時に寝るじゃん、うんうん、12時ぐらいにさ、うん、なんかパッてトイレとかで目覚めてさ、うん、階段でこうリビングに降りてきて、うん、電気ついてて、うん、パッて開けたら私のお母さんがストーブの前で立ちながらシーフードヌードル食べてたんだよね一人で、うん、それなんか定期的にあったんだよね。お母さんってそういうことする人なんだね。2ヶ月に1回ぐらいのペースでなんか子供が寝静まったり、多分ご褒美タイムがもう一人で育ててたからさ、うん、ご飯もろくに食べれてなかった。食べてたと思うけど、うん、もうほんとめっちゃエネルギー使ってたんじゃない、うんうん、子供寝た後になんかちょっと小腹空いて、うん、深夜にカップラーメン食べるのが多分、うん、めっちゃ幸せだったらしいんだよ、うんうんうん、でそれを見てバレたみたいな顔して私に2口ぐらいこうくれてたんだけどさ、うん、そのシーフードがもううますぎて、わかる、めっちゃわかる忘れられない。なんか分け合うってのもいいよね。誰かの数口もらうってのが最高に美味しいじゃん。うちはかなり頻度高かった。週に1回はあったよ、その夜な夜な俺の親2人がさカップラーメン食ってなんか夜食っつって、それがもうリラックスのひとときだったんだよきっと。あれちょっと汁少なかった。いや、そんなことない、結構ぴったり目に入れたんだよね。もしかして5分ぐらい経った？経ったかな。やばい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 。どう、ぬるかったんじゃない？お湯が。めちゃくちゃうまい。うまい？マジで母の味だ。これ怒られるよ。あんなにいろんなご飯作ってくれてる人に。火が消えたらいいよ。うん。室内から星見えないかな。オープンにしてさ、寝る前に星観賞。まあ、だいぶ北海道は夏の終わりが近づいてきております。まだ8月の中旬なのに寝袋フルで入って寝るってやばいよやばいよケイト、もう終わっちゃうからいろいろ行かないと。道東やら道南やら、こっからがいいんでしょ。何言ってんの早く虫がいない季節になって、アルニカの中でお座敷したいのよ私も。いいねいいねめちゃくちゃいい、ね、ここにふかふかのカーペット引いて、うん、そこにコロナストーブ置いて、うん、ポッカポカの中でゴロゴロしたいのよ。ちょ、グランドシートまた買わなきゃいけない、うん、もう調べてある早っ